どうもこんにちは、レタです。今回はあなたのテント泊装備をあと1キロ軽量化するためのチップスっていうところで動画を撮っていきたいと思います。今僕は登山を始めて6年目になるんですけれども、昔はめちゃくちゃ重い装備を背負って登山をしていたんですよ。ただ当時は結構体力的にもきつくて、装備をね軽量化していきたいとずっと思ってたんです。それで徐々に装備を軽量化してきて、今3泊4日のテント泊の装備でベースウェイトでだいたい4キロから5キロぐらいまでの重量に落とすことができてます。当時と比べると体力的な向上っていうのはあるとは思うんですけど、随分と荷物が軽くなったことで楽に景色を楽しむ余裕も出てきているっていうのが今の状況なんですね。なのでこの身軽さ快適さっていうところを皆さんにもぜひ体感というか共有をしたくて、今回は僕がやってきた軽量化のポイントっていうところをぜひ紹介していきたいと思います。なので今後もうちょっと荷物を軽量化していきたいんだよなという方には参考になる動画かなと思いますので、ぜひ最後まで動画ご視聴いただければと思います。このチャンネルでは登山者の方向け、それからハイカーさん向けに今こういった山道具の話を中心に紹介をしております。今後もこんな感じで動画撮っていく予定なので、見逃したくないという方はぜひチャンネル登録をしておいてください。では早速見ていきましょう。まず一つ目なんですけど、あなたの登山装備すべて軽量してみましょうというところになります。そもそもご自身の登山装備って何がどれぐらいの重量なのかって測ったことってありますでしょうか？自分も登山を始めた最初の頃って何がどれぐらいの重量なのかっていうのを全く把握せずに軽量化したいみたいなことを思ってたんですね。ただそれって結構具体性のないもの想像になってしまうので、じゃあどれぐらい軽量化するためにどれぐらい何を削らないといけないっていうのを把握するために、まずはご自身の登山装備を全て漏れなく軽量化していく、測っていくっていうことがものすごく大事だと思います。自分はこんな感じでギアリストっていうのを作ってまして、シーズンごとにこれをねメンテナンスしていってます。今年はねまだちょっと見直しできてないんですけれども、今後見直しできればいいかなというふうに思っています。で概要欄にね閲覧できるようにスプレッドシートの状態で貼っておくので、もしよかったら作る時の参考にしていただければと思います。なのでそもそもまず軽量化をする以前の問題で、自分が持っている道具の重量っていうところを知るところ、そこから始めましょうっていうお話になります。ここから本題に入っていくわけなんですけど、僕が5、6年登山をやってきて、ここさえとりあえず軽量化をしておけば登山装備の全体の重量がぐんと軽くなるアイテムがあります。それがですね、結論から言うとテントとザックです。この2つをまず軽量化できれば、割と容易に1キロ以上の軽量化って可能なんですよね。なのでそれぞれの軽量化のポイントを紹介していきたいと思います。まず可能であればテントを軽くした方がいいと思います。理想は最初に選ぶテントとか次に買い替えるテントっていうのを、山岳テントのダブルウォールで1キロ前後、可能であれば1キロ未満のテントを選ぶ、チョイスするっていうのがベターかなと思います。最初ってどうしても無難な感じで1キロちょいオーバーしてるような結構しっかりめのテントっていうのを購入される方が多いんですけれども、その考え方は全然否定はしません。ただ軽量化していきたいってなったらどうせ軽いのが欲しくなっていくので、もしまだテント持ってないよって方とか、今後買い替える予定がありますよっていう方は、そもそも軽いテントを買っておいた方がいいかなと思います。実際自分の周りでも最初結構しっかりめのテントを買ったんだけども、軽量化していくってなった場合、まずテントだよなってなって軽いテントに買い替えていっているっていうパターンが非常に多いんですよね。なのでそんな感じでダブルウォールで1キロ未満のテントっていうのを最初にチョイスしておくっていうのが非常におすすめです。で1キロ未満のテントを選べると 500g 以上は大きく軽量化できるんじゃないかなと思います。ここ最近知ってる中で一番軽いテントっていうのがニーモのホーネットエリートオズモっていうアイテムで、これ昨年出たテントかと思うんですけど、ダブルボールで 600g 台、めちゃめちゃ軽いテントなんですよ。価格もめちゃめちゃ高いんですけれども、本当に今注目しているテントではあります。他メーカーで言うとニーモとか MSR、 僕が使っているヘリテージ、それから直近で出たのアライテントの SL ドーム、それからタープテントっていうブランド、あとテラノバ、あとビッグスカイ、この辺りのテントっていうのは比較的ダブルウォールなんですけど軽量化を意識したテントっていうのが多いので、もしよかったら公式ホームページとか覗いてみてください。テント泊装備でまずテントさえ軽くなれば装備全体がグーッと
と軽くなるので、まずテントが軽くできないかっていうのを見直しした方がいいかなと思います。ダブルウォール以外でもっともっと軽量化していきたいってなると、シングルウォールのテントだとか、フロアレス、フロアのないテントだったりだとか、テレトをチョイスしていくっていう形になると思うんですけど、ちょっとねそこは上級者向けかなというふうに思うので、一旦ここでは抜きにして、ダブルウォールの1キロ未満のテントっていうところをおすすめしておきたいと思います。続いて大きく軽量化に貢献できるアイテムにザックがあります。よく登山者の方とかハイカーさんが使っているので、アルミのフレームとかパッドが入っているような結構しっかりめの登山ザックっていうのがメジャーだと思うんです。そういった一般的なザックっていうのは30から40リットルぐらいで1キロ以上はしてくる、そういったザックが多いと思います。なんでパッドとかフレームつけてしっかりとした作りになってるかっていうと、重い荷物、ある程度重い荷物を背負ったとしてもその重さに耐えられるような設計にしてある、また体の負担を軽くできるような設計にしてあるからなんですよね。要するにある程度の重さを背負っても快適に歩けるようにそのようなザックの仕様になっているっていうわけなんです。ただこの動画を見てる方っていうのはそもそも荷物を軽量化していきたいっていう方だと思いますので、そういったフレームの入ったザックとかパッドが充実しているようなザックっていうのはもしかしたら不向きかもしれない、過剰かもしれません。そんな方におすすめしたいのがフレームレスとかパッドの入っていないバックパック、軽量化されたウルトラライトなバックパックっていうのがすごくおすすめです。フレームレスのバックパックであればややパッキングに慣れはちょっとだけ必要なんですけれども、使いこなすことができれば 500g から 1kg ぐらいは容易に軽量化できるんですよね。実際に僕の事例でいくと、もともとオスプレイのストラトス34っていうザックをメインで使ってたんですけれども、そこから軽量化してトレイルバムのステディスペクトラで、今は G-PAX のネロバックパックっていうのを使っています。もともとオスプレイのザックで 1.4kg ぐらいだったんですけど、それが今 300g から 400g とかになってるので、それだけでも1kg以上軽量化できてるんですよね。もちろん背負い心地で言うとオスプレイのザックものすごくいいです。ただ自分の装備自体も 10kg 未満になっているので、 UL 系のザックでも十分背負えるぐらいの重さにまとまってきてるんですよ。なので荷物自体をそもそも軽くしていきたいっていう方におすすめしたいのが軽いバックパックで、バックパックを軽量化することで装備全体の重量っていうのがぐっと軽くなります。僕は2つ軽いバックパックを使ってきたんですけれども、使ってて思うのが、大体物にもよるんですけど10キロ未満であれば全然負担なく背負えるかなっていう感じです。これ以上重くなってしまうと正直肩に荷重がかかりすぎてかなり体への負担が大きいと思います。なのでもしこの動画をご覧になって軽いバックパックに乗り換えるよっていう方は、まず自分自身の荷物がどれぐらいなのかっていうのを把握されて軽いバックパックを検討するっていうのがいいのかなというふうに思います。でも本当にテントとバックパックだけで1キロ以上、下手したら2キロぐらいは一気に装備が軽量化できると思います。なのでこの2つのアイテムのテコ入れっていうのはまず優先的に行った方がいいかなと個人的には思ってます。次に軽量化検討できるアイテムが寝袋です。夏山の場合だと3シーズン用の寝袋、ダウンの寝袋を使っている人がすごく多いと思うんですけれども、皆さんいかがでしょうか。それってでも結構夏山だと暑くないですか。もちろん体感温度とか寝る時の温度っていうのは人それぞれだと思うので一概には言えないと思います。だけど自分の周りを見ると夏山であってもシュラフカバーだけで乗り切れちゃってるよっていうケース非常に多いんですよ。ポイントは適切なマットを持っておくっていうところと、しっかりとしたダウンの防寒着を持っておくこと、これによって寝袋自体はそこまで保温性の高いものでなくても夏山では十分寝られるっていうケース非常に多いと思います。で実際3シーズン用の寝袋からシュラフカバーに変更した時にだいたい 400g ぐらいの軽量化につながると思います。ものにはよりますけど。なのでこれまでしっかりとした3シーズン用の寝袋を使ってきたっていう方は一度薄手のシュラフカバーなんかをチョイスしてみて夏山で寝られるかどうかっていうのを検証してみるのがいいのかなと思います。自分の場合はなんですけど防寒着とかも含めてシュラフカバーだと5度前後、薄手の夏山用のシュラフだと0度前後まで寝ることができます。で、もともと使ってた3シーズン用の寝袋はもうほぼ雪山でしか使わないっていうそういう感じに今なっちゃってますね。なのでもしかしたら夏山でも意外とシュラフカバーで寝れるかもしれないので一度その辺確かめてみるのがいいのかなと思います。ぜひご自身の中での最適解、寝袋に関する最適解というのを探してみていただければすごく面白いんじゃないかなと思ってます。
続いて軽量化できるポイントが調理器具の軽量化です。でちょっと重ためになるのがガス缶とか、まあ、OD 缶ですね。使ってる方非常に多いと思いますし、僕もかなりの頻度で使ってます。そのガス缶っていうのを軽燃料とかアルコールに変換することで結構軽量化できると思うんですよ。もちろんグループ登山とか大人数の煮炊きが必要なケースではガス缶っていう高火力のアイテムがめちゃめちゃ必要にはなってくるんですけど、一人で行くことが多いっていう方であれば固形燃料とかアルコールストーブで十分いけるパターン非常に多いと思います。実際よく使われているプリムスの寒冷地用の110の OD 缶でだいたい 100g ちょっと、250の OD 缶で 200g ちょっとぐらいあります。これを固形燃料に変えることで10分の1とか20分の1ぐらいの重量にはなるので、この時点で結構軽量化できるんですよね。固形燃料とかアルコールストーブ、それからガス缶どう違うのかっていう話なんですけど、ガス缶を使うと高火力なんだけど重たい。逆にアルコールストーブとか固形燃料を使うとパワーはないんだけれども重量は大きく軽量化できるみたいな違い、ざっくりとした感じでいいかなと思います。もっと細かく言うと他にはいろいろメリットデメリットあるんですけど、それはまた動画別で紹介したいなと思ってます。特に一人用で湯沸かしだけで完結できるようなものをメインに食事取られている方とかは普通に固形燃料で十分なので、これも物は試しでとりあえず導入してみるっていうのがいいかなと思ってます。よく使われているのが S ビットのポケットストーブっていうアイテムがあって、これ100均とかでも似たようなの出てると思うので導入コストは非常に安くて試しやすいと思うのでぜひ試してみてください。もちろんお湯が沸く時間っていうのはパワーが強いガス缶には劣ってしまうんですけど、固形燃料とかアルコールストーブでのんびりお湯を沸かしていくっていうのもまた一つちょっとエモさもあるので、そういった面白さもあるんで、ぜひもしやったことないよっていう方はトライしてみてください。軽量化にももちろんつながります。おすすめです。続いてなんですけど食材の軽量化です。食材は一つの楽しみにもなるので無理して軽量化する必要は全くないと思います。ですけどフリーズドライの食品をうまく使ったりだとか乾麺をうまく使ったりすることで十分軽量化できると思います。もちろん野菜とかねフレッシュなものを持って行って山頂で煮炊きする楽しみっていうのはめちゃめちゃ分かってはいるんですけど、どうしても生物とかって重たいんですよね。なので軽量化していきたいっていう観点であればやっぱり乾物系、乾燥した食材を取り入れるっていうのがベターかなと思います。自分の場合は特にカップ麺とかカレー飯とかアルファ米とかをチョイスすることが非常に多いです。スープ系であればアマノフーズに絶大な信頼を置いてまして、フリーズドライはだいたいそれを使ってることも多いです。最近はセブンでフリーズドライの製品も取り扱ってたりはしてるので、登山口に行く前にセブンで仕入れてそのまま行っちゃうみたいなことも多いです。この手のフリーズドライの製品っていうのをお湯さえ沸かすことができればいつでも食べられるので、で重量はめちゃめちゃ軽いので本当におすすめです。でぶっちゃけ参考中にカップ麺とか食べたくないなって思う時も正直あるんですよ。でそういう時はテント場とかってもちろんその小屋が併設されてると思うので山小屋でフレッシュなものを食べて、例えばカレーとかうどんとかは山小屋で食べればいいと思ってます。なので実際持ってったものを食べずに山小屋で夕ご飯を済ますっていうことも全然あります。自分の場合は山で美味しいものを食べるっていうのもあるんですけど、下山してからね美味しいものを食べようかなって思ったりすることもあるので、なんかそこは食事は結構軽量化と割り切ってもいいのかなっていうふうに自分は思ってます。なので話をまとめると、乾燥した食材、フリーズドライの食品を積極的に使っていくことで食材を軽量化していくっていう方法は一つ取れるかなっていうところです。続いて食材の蛍光性を工夫するっていうところです。食材自体の軽量化はもちろんそうなんですけど、それに付随する情報で食材の持ち運びですね、もう軽量化の余地がありますよっていうお話になります。例えばなんですけど、カップ麺をそのままカップ麺の状態、売られている状態で山に持って行ってる方とかって結構いらっしゃらないでしょうか。自分もね登山を始めた時ってカップ麺とかカレー飯をそのまま買った状態のまま登山に持っていくっていうことが結構多かったんですけど、最近はもうジップロックとかアイラップとかに移して持ち運ぶようにしてます。そうすることでカップ分の重量を軽量化することもできますし、荷物かさを大きく減らすことができるんですよね。なのでテント泊とか小屋泊とかちょっと長い参考を楽しむときは行動食とかも同じなんですけど、小分けにして持ち運ぶようにした方が軽量化にもつながるし、ゴミも出ないし、いろいろと便利ですよっていうお話
になります。本当事前のちょっとした手間なんですけど、パッキングが随分と楽になったり荷物軽量化につながるので本当にやっといた方がいいと思います。もう一度開封してジップロックとかに放り込んでおくだけで荷物かさがぐーっと減るので、本当にワンサイズ小さいザックでいけるっていうこともあると思うんですよ。なのでパッキングとか荷物自体を軽量化するっていう意味合いもあって、食材の持ち運びを工夫するっていうのは結構重要なポイントだと思ってます。続いてのポイントなんですけど、着替えを省くっていうところです。これは予備の着替えですね。自分もなんか結構昔よくやっちゃってたんですけど、なんか過剰に着替えを持っていきたくなっちゃうんですよ。なんか予備の予備を用意しておくみたいな。だけどこれ何度も繰り返していくうちに予備の予備って全然使わないなっていうことに気づいて、今となっては下山後の温泉の時に使うための着替え、最小限の着替えしか持ってってないです。自分の場合は就寝時に日中着てたものから温泉用の着替えに一回着替えます。で行動するときはまた日中着てたものを着るようにしてます。こうすることで結構さっぱりとした感じで寝ることができます。実際に持っていくのは T シャツ1枚と下着1枚とハーフパンツ1枚と靴下が1、2枚っていうところですね。もし仮に行動中に雨とかで濡れてしまったとしてもスペアの着替えに着替えることっていうのはもちろんなんですけど、ぶっちゃけまあレインウェアとかに、まあ、肌着のままですけど着替えることも可能っちゃ可能ですよね。なので予備の予備っていうのは基本的に使わないんですよ。なので意外と思っている以上に着替えは使わないので持っていかなくていいよっていうのが僕の考えです。自分の装備を見直してみて意外とこの着替えたくさん持ってっちゃってたなみたいな感じの人は少し減らしてみるっていうチャレンジおすすめです。ぜひやってみてください。で最後になるんですけれども、これはどのアイテムを軽量化するっていうものではないんですけど、一つの考え方として装備を兼ねるっていう思考を自分の頭の中に入れておくっていうことです。装備を兼ねるってどういうことって思われた方は、具体的に言うと例えばですね、レインウェアとソフトシェルを兼ねるということです。ソフトシェルってレインウェアで代用できますよね。ソフトシェルのメインの役割っていうのは防風だと思うので、それって意外ともうレインウェアで代用できちゃうんですよね。だから2つ持ってってたところをレインウェアにまとめてしまうみたいな考え方です。例えば他の事例でいくと、非自立型テントのポールとストックって意外と併用できますよね。普通に歩く時に使うようなストックっていうのを非自立型テントのポールとしても使うことでできると思うんですよ、工夫すれば。なのでこんな感じで、この道具があればこの道具はいらないみたいな、そういった考え方ができると道具の選び方ってめちゃめちゃ楽しくなりますし、かつ荷物も2つあったものが1つになるわけですからめちゃめちゃ軽量化につながります。なのでこの道具とこの道具ってどっちか一方に代用できないかなみたいなことを考える癖をつけておくっていうのは軽量化の考え方ってものすごく大事なポイントかなというふうに思ってます。はい、というわけでここまで軽量化のチップスっていうところで紹介をしてきたんですけど、注意点として逆にこれ軽量化しない方がいいですよみたいなポイントもあるので、最後に2つだけ紹介しておこうと思います。1つ目は自分の楽しみ、参考中の楽しみっていうのを削ってしまうっていう行為ですね。何のために山に行くんでしょうか。山で美味しいものを食べたいとか、山でこれこれをしたいとか、そういういろいろ各個人あると思うんですよね。でその自分のめちゃめちゃ楽しいと思っていることを無理に削る必要は一切ないっていうところです。むしろ好きなところに重量をあてがうために他のところの無駄を省くっていう考え方が自分はめっちゃ好きです。なので自分の好きなことに対してたとえ重量が多少あったとしても他でカバーできるようにうまく他の装備を軽量化できるといいかなっていうふうに思ってます。で削っちゃいけないもの2つ目なんですけど、水です。水を削るのは絶対に NG ですね。特に夏山の高山とかだと意外と水分取らないなっていう方もいらっしゃると思うんですよ。だけど実は脱水を引き起こしていて、思った以上に自分の体の水分って外に出ちゃってるんですよね。で一つ知っておきたいのが、必要な水分量っていうのは目安で式でねこう算出できるんですよ。必要な水分量イコール体重かける行動時間かける脱水係数の5で、1日の必要な水分量というのがだいたい目安で算出できます。ちなみにこれは暑くない時期に軽装でかつ整備された登山道を歩く時の目安です。なので夏とかハードな
参考とかだと、もっと水分量を確保しないといけないことになると思います。例えばなんですけど、体重60キロの人が行動時間6時間で山道を歩いた時っていうのは 1800ml の水が必要ですよっていう計算になります。だからまあ夏だったらもう少しいるよねっていうのは大体想像つくかなというふうに思います。ちなみにこれ多分なんですけど、大体の人がこの目安の水分量より下回った水分量を取ってると思います。これは漏れなく自分も含めてなんですけど、なので僕は意識的にテント場とか小屋に着いたらその日の水分量っていうのを意識的にとにかく取るっていうようにしてます。本当に水は節約すると死活問題とか命に関わったりするので、この水を軽量化していくっていう思考はあまりよろしくないかなというふうに思います。はい、というわけで今回は荷物の軽量化について話してきました。とにもかくにもご自身の荷物をまず測ってみるっていうところから始めてみるのがおすすめです。最初はですね、荷物を軽量するっていうところはぶっちゃけ腰が重いと思います。自分もそうでした。ただ意外と装備を見直して、そこから PDCA を回して軽量化していく、最適化していくっていうところはすごく面白みのあるところだと思うんです。なのでまずとりあえず荷物を測ってみるっていうところからぜひ始めてみてください。この動画が少しでも皆さんの荷物の軽量化にお役に立ちましたら幸いです。はい、こんな感じでこのチャンネルでは引き続き山道具の話を中心にしていきますので、もしよかったら高評価とチャンネル登録をお願いいたします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。